うも、谷助です。今日はキャンプに来ています。今日は薪を割りたいと思います。今からこのナタを使ってこの薪を割りたいと思います。あとぴー。意外とさっくり割り薪割りが終わったので焚き火をしたいと思います。トングでねえ、私もする、私もする。今こんな感じで火ができました。またこれからもいろいろな動画を撮っていきます。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。